こんにちは、マースケーチャンネルです。お絵描き完成しました。今回描いたのは乃木坂46の5期生井上凪ちゃんと中西アルノちゃんの2人でした。はい、仕事がね、忙しくなりまして完成まで10日かかりましてね、ついさっき終わった完成したばっかりです。はい、それでは説明させていただきます。下書きはいつものように鉛筆 2H ででね、このアップデートしたらね、仕様が変わりまして、反転がね、させるのがめんどくさくなりまして、一手間かかるようになりまして、先ほど今やったところなんですけどね、間違って1個を消してしまいましたので、次はちょっといきなり色がついた状態です。はい、これですね。はい、で下書きはまず肌はね、いつものように薄橙、それから髪の毛は光の加減で、黄色やピンクや水色で、ね、色をねつけました。でそれからね、ちょっと髪の流れで黒を描いていきます。はい、で制服の方も下地塗りはを始めました。下地塗りはまずはね、薄青、それから、群青色で、下地塗りをしておきます。はい、でね、今回の制服の色がまた微妙な色で、光の加減でちょっとピンクっぽくも見えるので、そこにピンクを入れておきます。髪の毛はね、茶色を重ねておきます。はい、でさらにね、下地塗りの方で今度はインディゴ、まあこれは完成の色に使うね色なんですけども、インディゴということで、ね、ジーンズの濃いようなね色、その色をね、まず重ねていきますが、ここからまた消しゴムで消して、ピンクを重ねて、また、薄青とそれからインディゴを重ねるという手間がねかかりましたので、時間がかかったというわけです。はい、で制服の方、左側の方の井上凪ちゃんは、まあ、ほぼ終わりまして、スカーフの色もね、薄青、それから、群青色、インディゴ、それから薄橙でスカーフの色を塗りました。次残りは右側の中西アルノちゃんの色です。まだこうして見ると色がね薄いので、だんだん濃くしていきます。はい、スカーフと髪の毛以外はの制服の方を色を重ねました。はい、これで完成です。はい、色がね最初に比べてだいぶ濃くなったと思いますが、この制服の色をね、スチュワーデスさん、CA さんみたいに、ね、好きなねデザインでね、このね制服のね資料が見つけると、よさ書きやすそうだったらこう書いています。ということで、もうちょっとね、まあ、制服もこのままでしょうから、ね、書いてみたいと思います。はい、次は誰か書くかはまた今から考えます。はい、というわけで、この動画が万が一面白いと思ったらグッドボタン、もしくはチャンネル登録をよろしくお願いいたします。以上、マースケーチャンネルでした。ご視聴ありがとうございました。